ゆっくり解説。日本映画黄金期の顔、伝説的スター男優ベスト10。ねえマリサ、今日は日本映画黄金期の顔、伝説的スター男優ベスト10だね。どんなお話なの？なんだか楽しみ。おう、レイム。今日はな、日本映画が最も輝いた黄金期に焦点を当てるぜ。戦後から高度経済成長期にかけて、世界も注目した数々の作品を生み出した時代なのぜ。世界に認められた時代なんだね。どんな俳優さんが出てくるのか、ワクワクするよ。そうなんだぜ。今回は、その黄金期を彩り、今も語り継がれる伝説の男優たちをトップ10で紹介するぜ。彼らの演技は、時代を超えて感動を与え続けている。さあ、日本映画史に名を刻んだスターたちの魅力を、私が解説していくから、最後まで楽しんでくれよな。第10位、小林明。さて、いよいよランキングの発表だぜ。記念すべき第10位は、マイトガイこと小林明だ。マイトガイ？それってどういう意味なの？なんだか強そうなニックネームね。ああ、すごい男みたいな意味で使われてた愛称だぜ。小林明は、石原裕次郎と並んで日活の黄金期を支えた大スターでな。特に彼が確立した無国籍アクションっていうジャンルは、当時の若者を熱狂させたんだ。無国籍アクション？初めて聞いたわ。日本の映画なのに、日本じゃないみたいな感じってこと？その通りだぜ。舞台は日本なんだけど、主人公はギター片手にフラッと現れて、拳銃をバンバン撃ちまくる。ストーリーも単純明快で、細かいことにはこだわらない痛快さが売りだったんだ。その代表作が、1959年から始まった渡り鳥シリーズだな。この作品で小林明が演じた主人公滝真司が、まさにその象徴なんだぜ。ギターを弾きながら戦うヒーロー、かっこいいわね。なんだかカウボーイみたい。どんなお話だったの？このシリーズの主人公は、特定の場所に止まらない渡り鳥なんだ。毎回違う街にふらりと現れては、そこで出会った人々を助けて悪党を倒す。でも、事件が解決すると、ヒロインに別れを告げてギター一つでまた次の街へ去っていく。このニヒルで自由な生き様が、当時の若者たちの憧れをかき立てたんだぜ。それに、俳優としてだけじゃなく歌手としても大成功してて、自動車消火や昔の名前で出ていますなんて曲は、今でも有名だぜ。歌も歌えて、アクションもこなすなんて、本当に多彩な人だったのね。ああ、ヒーロー役だけじゃないぜ。仁義なき戦いシリーズでは強面のヤクザ役を演じて、役者としての幅を見せつけた。その人気は国境を越えて、香港や台湾でも絶大だったんだ。映画監督のジョン・ウーやジャッキー・チェンも大ファンで、特にジャッキーは小林明のサインが何より欲しいと語ったほどなんだぜ。日本の枠に収まらない、まさにマイトガイだったってことだな。第9位、渥美清。第9位は、この人を置いて国民的俳優は語れない、寅さんこと渥美清だぜ。わあ、渥美清さん。やっぱり男は辛いよの寅さんのイメージがすごく強いわね。私の祖父母も大好きだったわ。そうだろうな。なんといっても男は辛いよは、1969年から1995年まで、実に26年間で48作品も制作された、日本映画史に燦然と輝く大ヒットシリーズなんだ。同一俳優が演じた最も長い映画シリーズとして、ギネス世界記録にも認定されてるんだぜ。ギネス記録、すごいのね。でも、そんなに長く続いた魅力って何だったのかしら？それはやっぱり、渥美清が演じた主人公車虎次郎、通称虎さんのキャラクターに尽きるな。日本各地を旅して回り、ふるさとの柴又にふらっと帰っては、人騒動を起こす。そして毎回美しいマドンナに恋をしては、見事に振られる。このお決まりのパターンが、わかっているのに笑えて、そして泣ける。そんな人情味あふれる物語が、日本中の人々の心を掴んで離さなかったんだ。48回も失恋しちゃうなんて、なんだかかわいそうだけど、それでも憎めない、愛されるキャラクターだったのね。ああ。でもな、渥美清は寅さんだけじゃなかった。1977年の映画八つ墓村では、名探偵金田一耕助を演じて、
普段の寅さんとは全く違う。知的でミステリアスな演技を見せて観客の度肝を抜いたんだ。ただ、本人は寅さんのイメージを守ることをとても大切にしていて、私生活をほとんど明かさなかった。まさに、人生をかけて寅さんを演じきった役者だったんだぜ。そうだったのね。一つの役を、人生をかけて守り抜いたなんて、本当にすごい覚悟だわ。だろ？だからこそ、渥美清はただの俳優じゃない。日本人の心の中に寅さんとして永遠に生き続ける、唯一無二の存在なんだぜ。第8位、勝新太郎。続く第8位は、この男を置いて豪快という言葉は語れない。型破りな天才役者、勝新太郎だ。勝新太郎、名前は聞いたことがあるわ。すごく破天荒な人だったってイメージがあるけど、どんな映画に出ていたの？彼の代名詞といえば、なんといっても座頭市シリーズだな。盲目でありながら、凄腕の剣客である市を主人公にした物語だ。1962年に第一作が公開されてから、映画とテレビドラマを合わせて26年間も演じ続けた。まさにライフワークとも言える作品なんだぜ。目が見えないのに剣の達人って、すごい設定ね。どうやって戦うのかしら？そこが座頭市の面白さだぜ。勝新が演じる市は、目が見えない分、聴覚や嗅覚が異常に発達していて、敵の殺気や息遣いを敏感に感じ取って戦うんだ。そして何よりすごいのが、その盾だ。刀を普通とは逆の逆手に持って、低い姿勢から獣のように切りかかる。それまでの様式美を重んじた時代劇とは全く違う。リアルで生々しい戦い方は、観客に衝撃を与えたんだぜ。うわぁ、想像しただけで迫力が伝わってくるわ。役柄も個性的だけど、ご本人もすごかったんでしょ？ああ、まさに規格外の男だったな。有名なエピソードに、黒澤明監督の映画影武者の交番劇がある。勝新は主役に抜擢されたんだが、自分の演技を客観的にチェックするために、撮影現場に無断でビデオカメラを持ち込んだんだ。これに黒澤監督が激怒して、二人は大喧嘩の末に決別。結局、勝新は主役を降ろされてしまったんだぜ。世界の黒沢と喧嘩なんて、スケールが大きすぎるわ。だろ？普通なら業界から干されてもおかしくない話だ。でも、そんな破天荒さやスキャンダルさえも飲み込んでしまうほどの、圧倒的な魅力とカリスマ性があった。スクリーンから溢れ出る、あの強烈な生命力こそが、勝新太郎が伝説であるゆえんなんだぜ。第7位、よろずや金之助、中村金之助。だんだん時代劇のスターが増えてきたわね。第7位は誰かしら？第7位は、時代劇の黄金時代を築いたプリンス、よろずや金之助だぜ。よろずや金之助。なんだかすごく立派な名前ね。あれ？でも、昔の映画のポスターで、中村金之助っていう名前も見たことがあるような。良いところに気づいたな、レイム。もともとは歌舞伎の名門に生まれて中村金之助として活躍していたんだ。後に独立して屋号であるよろずやを名乗ったんだぜ。彼は1950年代から60年代にかけて、東映時代劇のトップスターとして、まさに一時代を築いたんだ。歌舞伎出身の映画スターだったのね。どんなところが人気だったの？なんといっても、その気品あふれる甘いマスクと、舞うように華麗な盾だな。それまでの泥臭いイメージがあった時代劇スターとは一線を画す。まさにプリンスという言葉がぴったりの存在だったんだ。特に宮本武蔵を生涯の当たり役として、何度も映画や舞台で演じている。彼の演じる武蔵は、ただ強いだけじゃなく、苦悩や葛藤を抱えた人間味あふれる剣豪として、多くの観客を魅了したんだぜ。力強さだけじゃなく、美しさと気品を兼ね備えたスターだったのね。まさに王子様みたい。だが、ただの美男子スターで終わらないのが金之助の真骨頂だぜ。テレビ時代劇の子連れ狼では、復讐のために息子大五郎を乳母車に乗せて旅する刺客拝み一頭を演じたんだ。それまでの二枚目なイメージとは真逆の、眉を剃り落とした凄みのある姿で、お茶の間に衝撃を与えたんだぜ。有名なちゃんは、この作品から生まれた言葉だな。子連れ狼って、金之助さんだったの？
全然イメージが違ってびっくり。だろ？常に役者として進化し続けたんだ。甘いマスクのプリンスから、深みのある大俳優へ、その華麗なる変貌と、時代劇に生涯を捧げた情熱こそが、彼を不滅のスターたらしめているんだぜ。第6位、森重久彌。さあ、ランキングもいよいよ中盤に突入だぜ。第6位は、この人なくして戦後の日本芸能は語れない。巨星、森重久彌だ。森重久彌、なんだか、俳優さんっていうよりも、もっと大きな存在って感じがするわね。歌も歌っていたし、すごく偉い人、っていうイメージだわ。その通りだぜ。彼は俳優、歌手、コメディアン、さらには脚本家やエッセイストとしても活躍した。まさに多芸多彩を体現した人物なんだ。だが、もちろん映画スターとしての功績もとんでもないんだぜ。映画では、どんな役が有名だったの？彼の代名詞といえば、なんといっても社長シリーズだな。1956年から17年も続いた大人気コメディで、森重が演じるおっちょこちょいだけど憎めない社長が、毎回騒動を巻き起こすんだ。高度経済成長期のサラリーマンたちに、夢と笑いを与えたんだぜ。社長さんが主人公のコメディなんて、今聞くと新鮮ね。どうしてそんなに人気が出たのかしら？それまでの映画のヒーローとは違う、ぐっと身近な存在だったからだろうな。森重は、完璧じゃない、人間味あふれる社長像を作り上げた。アドリブの天才でもあり、共演者との絶妙な掛け合いが作品をさらに面白くしたんだ。ユーモアと哀愁を兼ね備えた彼の演技は、唯一無二だったんだぜ。コメディのイメージが強いけど、シリアスな役もやったのかしら？もちろんだぜ。妙と善哉のような文芸作品では、ダメ男を見事に演じきって映画賞を総なめにした。そして何より、自ら作詞作曲した知床旅情が大ヒットして、歌手としても不動の地位を築いた。俳優として初めて国民栄誉賞を受賞したのも、そんな彼の多岐にわたる功績が認められたからなんだ。俳優で初めての国民栄誉賞。本当に、いろんな分野でトップを走り続けた人なのね。ああ。昭和という時代を象徴するエンターテイナー。彼の存在そのものが、日本の大衆文化そのものだったと言っても過言じゃないぜ。第5位、志村隆。いよいよトップ5に突入ね。第5位には、どんなすごい人がランクインしているのかしら？第5位は、日本が世界に誇る巨匠黒澤明監督が、最も愛し、そして信頼した名優、志村隆だぜ。志村隆さん、黒澤監督のお気に入りだったのね。でも、華やかな主役っていうよりは、作品を支える、渋い役者さんっていうイメージが強いかも。そこが彼の凄さだぜ。もちろん主演作もたくさんあるんだが、彼はどんな役でも、その役に命を吹き込んで、物語に圧倒的な深みと説得力を与えることができるんだ。まさに日本映画の両親と呼ばれた男だな。日本映画の両親、すごい呼ばれ方ね。代表作というと、やっぱりあれかしら？ああ、多くの人が真っ先に思い浮かべるのは、映画史に輝く不朽の名作七人の侍だろうな。彼は、野武士から村を守るために集められた侍たちのリーダー、島田官兵衛を演じた。知ってるわ。すごく冷静沈着で、知恵があって、めちゃくちゃ頼りになるリーダーだったわよね。そうだ。あの思慮深く、人間味あふれるリーダー像は、志村隆にしか演じられなかっただろうな。アラム社の菊池を演じた三船敏郎との生と同の対比も見事で、世界の映画人たちが、今なおあの演技を完璧だと絶賛しているんだぜ。侍の役以外には、どんな役が有名なの？彼のもう一つの最高傑作が、映画生きるだ。胃がんで余命いくばくもないと知った市役所の職員が、人生の意味を見出そうと奮闘する物語なんだ。死を前にした人間の絶望と希望を、鬼気迫る演技で体現して、世界中の観客の涙を誘ったんだぜ。侍のリーダーとは全然違う役柄じゃない。そんなに役の幅が広かったのね。ああ、さらに、あの初代ゴジラでは、ゴジラの出現に苦悩する山根恭平博士を演じている。どんな役でも見事に演じ分ける。その確かな演技力があったからこそ、日本映画は世界で評価された。まさに、
日本が世界に誇る大優なんだぜ。第4位、中台達也。第4位は、日本映画界が誇る、現役の巨神、中台達也だ。中台達也さん、知ってるわ。今でも映画やドラマで、すごい迫力のある役を演じているわよね。なんだか、目がすごく印象的な方だわ。その眼光の鋭さこそ、中台達也の真骨頂だな。彼は特定の映画会社に所属せず、黒澤明、小林正樹、岡本喜八といった名だたる監督たちの作品に次々と出演した。いわば、一匹狼の実力派としてキャリアを築いたんだ。いろんな監督の作品に出ているのね。特に有名な映画って、どんなのがあるの？黒沢映画では、三船敏郎の永遠のライバルとして強烈な印象を残した。用心棒や椿三十郎では、三船演じる野生的なヒーローに対し、クールで知的な宿敵を演じて、火花散る対決を見せたんだぜ。三船敏郎のライバル、それは見応えがありそうね。彼のキャリアで絶対に外せないのが、6部作、合計9時間半にも及ぶ超大作人間の条件だ。戦争の不条理に苦悩する主人公を鬼気迫る演技で体現した。さらに小林正樹監督の切腹での悲壮な武士役や、黒沢監督の乱での狂気の老王役など、その役の幅と深さは計り知れないんだぜ。9時間半の映画、それを演じきるなんて、想像を絶するわ。本当に怪物みたいな役者さんなのね。ああ、善人から極悪人、歴史上の偉人まで、どんな役にも憑依するカメレオン俳優だ。90歳を過ぎてもなお、第一線で演じ続けるその情熱と探求心。彼自身が、日本映画の歴史そのものなんだぜ。第3位、石原裕次郎。いよいよベスト3に突入ね。一体どんな大スターが登場するのかしら？ドキドキするわ。第3位は、この人を置いて昭和のスターは語れない。戦後の日本に燦然と輝いた太陽、石原裕次郎だぜ。わあ、ゆうちゃんね。なんだか、俳優さんっていう枠を超えた、特別な存在って感じがするわ。まさにスターの中のスターね。その通りだぜ。1956年の映画太陽の季節で鮮烈にデビューした時、日本中が衝撃を受けたんだ。それまでのスターとは全く違う、自由で反抗的な若者像は太陽族と呼ばれ、社会現象を巻き起こしたんだぜ。社会現象にまでなったの。すごいわね。映画ではどんな役が有名だったの？彼の代名詞といえば、なんといっても嵐を呼ぶ男だな。ドラムを叩きながら歌う姿は、当時の若者たちの憧れの的になった。アクションもこなし、歌えば大ヒット。そのワイルドで甘い魅力に、日本中が熱狂したんだぜ。アクションも歌もできるなんて、まさに完璧なヒーローね。でも、私にとっては太陽に吠えろのボスのイメージが強いわ。ああ、映画界のトップスターでありながら、自ら石原プロモーションを設立し、テレビの世界にも進出したんだ。太陽に吠えろのボス役で、若手刑事たちを温かく見守る理想の上司像を確立し、お茶の間の絶対的なヒーローになったんだぜ。スクリーンの中でも、テレビの中でも、ずっとみんなの憧れだったのね。そうだぜ。その生き様、ライフスタイル、すべてが規格外。昭和という時代を駆け抜けた、まさに太陽そのものだった。彼が日本のエンターテイメント界に残した輝きは、永遠に色褪せないんだぜ。第2位、高倉健。ついに来たぜ、第2位。日本の男たちが最も憧れた男。健さんこと、高倉健だ。健さん、なんだか、他のスターとは全く違うオーラを感じるわ。口数が少なくて、ストイックで、背中で語る、っていう言葉が世界で一番似合う人って感じね。まさにその通りだぜ。高倉健は単なる映画スターじゃない。日本人の理想の男を体現した、精神的な支柱のような存在だった。彼のキャリアの原点は、東映の任侠映画だ。任侠映画って言うと、ヤクザ映画のことよね。どうしてそれがそんなに人気になったの？当時の日本は、組織の中で生きるサラリーマンが増えていた時代だ。言いたいことも言えず、理不尽に耐えながら生きる。そんな人々の鬱屈した思いを、健さんがスクリーンの中で晴らしてくれたんだ。なるほど。
自分たちの代わりに、ってことね。ああ、網走番外地や昭和残響伝シリーズで彼が演じたのは、いつも寡黙で、じっと耐え忍ぶ男。だが、義理と人情を汚された時、たった一人で悪に立ち向かう。その姿に観客は熱狂したんだ。不器用ですからという有名な言葉があるが、まさにそれを血で行く生き様だったんだぜ。かっこいい。男の中の男ね。でも、人気映画だけのスターじゃなかったんでしょ？そうだ。そのイメージを自ら打ち破ったのが、山田洋次監督の幸せの黄色いハンカチだ。刑務所帰りの不器用な男が、過去を乗り越えて愛する人の元へ帰る。その姿は日本中を感動させた。あの映画、見たことあるけど感動したわ。セリフが少ないのに、表情だけで気持ちが全部伝わってくるのよね。ハリウッド映画のブラックレインでは海外スターと互角に渡り合い、国際的な名声も手に入れた。だが彼はおごらず、常に謙虚な姿勢を崩さなかった。その人柄こそが、彼を研鑽たらしめているんだぜ。実力も人柄も、すべてが本物だったのね。ああ、高倉健は、日本人の心の中に、これからもずっと理想の男として生き続ける伝説なんだぜ。第1位、三船敏郎。はあ、ついにこの時が来たわね。栄光の第一位。一体誰なの？もう心臓が持たないわよ。日本の映画スター、その頂点に立つ男は、この人しかいない。日本が世界に誇る、いや、世界の映画史にその名を刻んだ世界の三船敏郎だぜ。世界の、三船。やっぱり、なんだか、もう格が違う感じがするわね。海外の映画監督たちも、みんな影響を受けたって聞くわ。その通りだ。特に、巨匠黒澤明監督とのコンビは映画史上最強と言ってもいい。二人が生み出した16本の作品は、文字通り世界を震撼させた。スティーブン・スピルバーグ、ジョージ・ルーカス、名だたる監督たちが三船のように撮りたいと憧れたんだぜ。具体的には、どんな映画、どんな役がすごかったの？まず語るべきは七人の侍の菊千代だな。侍になりすました百姓の男なんだが、そやで、コミカルで、それでいて悲しい過去を背負っている。あの躍動感、エネルギー、そして人間味。あれは三船敏郎にしか絶対に演じられない役だぜ。見たことあるけど、本当に動物みたいにスクリーンを跳ね回っていたわよね。でも、ただの暴れん坊じゃないのがすごいのよ。そうだ。そして用心棒。武将髭に袴姿、口には用事。ほとんど喋らないニヒルな浪人桑畑三十郎は、後のクリント・イーストウッドが演じたマカロニウエスタンのヒーロー像の元になった。世界のクールの原型を作り出したんだ。ハリウッドのヒーローの元祖が、日本の侍だったなんて、なんだか誇らしいわね。彼の凄さはその役への没入力だ。蜘蛛の巣城という映画では、なんと本物の矢を追いかけられる中で平然と演じ切ったという伝説もある。その凄まじいまでの役者魂と、スクリーンから溢れ出す野生的な魅力は、国境も人種も超えて、見る者の魂を直接揺さぶるんだ。本物の矢、もう演技のレベルじゃないわ。命がけじゃない。ベネチア国際映画祭の主演男優賞を2度も獲得した、唯一の日本人俳優。力強さ、激しさ、そして繊細さ、すべてを兼ね備えた、まさにキングオブアクター。彼こそが、日本映画史上、不動のナンバーワンスターだぜ。総評、まとめ。こうして10位から1位まで一気に見てきたけど、もう胸がいっぱいよ。本当に、順位をつけること自体がおこがましいくらい、偉大で、魅力的な俳優さんばかりだったわ。ああ、まったくだな。戦後の日本を明るく照らした太陽のようなスターもいれば、その圧倒的な存在感で世界をひれ伏させた世界の三船もいた。彼らは単に役を演じていたんじゃない。その生き様そのもので、俺たちに夢や希望、そして男の美学を教えてくれたんだぜ。まさに伝説の男たちね。彼らがスクリーンに残した熱い魂は、時代を超えても決して色褪せないわ。今回紹介した映画、まだ見たことがない人は、ぜひ一本でも見てみてほしいわね。最後までご視聴いただきありがとうございました。これからも役立つ情報をお届けいたしますので、
チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。コメント欄でご意見や質問もお待ちしています。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。今日も一日良い日で、またね。